コのミントティーはイギリス商人が伝えた中国緑茶とモロッコのミントが出会って生まれたそうです。ミントティーが大好きなモロッコの人たちは1日に何度もミントティーを飲んでいます。まずフレッシュミントを一つかみぐらい用意します。このちょっと肉厚なミントがおすすめだそうです。まずこれを洗います。お湯を沸かしてます。今回使うお茶は緑茶ですね。グリーンティーって言われているもので、ガンパウダーって呼ばれている丸くて小さい茶葉ですね。ちょっと紅茶とは違うような感じ、こんな感じの、こんな感じの茶葉が使われます。が沸きました。そしたら茶葉を入れたポットにお湯を注いでいきます。ここに入れて蓋をして、ちょっとくるくる回したら、ちょっと最初のお茶は出しておきます。で、スプーンに、ミントを入れて、で、あと角砂糖を1個入れます。結構大きめの角砂糖なので、日本のだと2個か3個ぐらいですかね。多めに入れます。で、そこにお湯を入れます。よいしょ。ちょっとさっき取っておいたのも入れて、首にかけます。はい、ポットからグラスに注ぐんですけど、結構高い位置から入れると香りが立っていいそうなので、私もやってみたいと思います。上手にできた。こんな感じです。いい匂い。ちょっと細くていい感じで出る。ティーの入れ方いろいろあるみたいなんですけど、教えてもらったのはこんなような入れ方でした。ミントティーです。初めて。高いとこからね、みんなやるよ。戻すんだ。へえ。見ようかな。自分で入れたの初めて。いただきます。うん、なんかすっきりして、ミントの香りがすっきりしてるけど、結構甘くて、あとお茶が緑茶なんですけど、それがすごい絶妙で美味しいです。これはお家に帰っても作りたい。うん、美味しくできました。よかった。
教えてもらったミントティーを今日は作ってみました。